今回はですね、あるウイグル人学者グループによる非常に画期的でちょっと面白いプロジェクトについて見ていきたいと思います。彼らは自分たちの信仰とアイデンティティを自分たちの言葉で再定義しようとしているんですね。古代の聖典って現代を生きる僕たちの悩みにどう答えてくれるんでしょうか。これ壮大な問いですよね。この答えを探るためにあるウイグル人学者グループの興味深いプロジェクトを見ていきましょう。彼らはまさにその古代のテキストにこそ現代を生き抜くための鍵が隠されていると信じているんです。このプロジェクトを進めている人たちが指摘しているのはすごく根本的な問題なんです。それは何世紀もの間、ウイグルの人たちは自分たちの聖典をいわば借り物のレンズ、つまりアラブ社会の文化っていうフィルターを通して読んできたんじゃないかということなんですね。では彼らがどんな解決策を見つけようとしているのか。その前にまず彼らが直面しているこの翻訳が抱える問題そのものをもう少し深く見ていく必要がありますよね。一体今ある翻訳の何が問題なんでしょうか。その問題の核心がこれです。アラブ中心主義的解釈。つまりクルアンが生まれたアラブ世界の歴史とか文化をベースに理解するのが当たり前になっていたと。これって別に誰かが意図してやったとかそういう話じゃなくて、ごく自然にそうなってしまったということなんですよね。この表を見るとその問題点がすごくわかりやすいですよね。左側の伝統的なやり方はあくまでアラブの文脈がベースになってる。でもウイグル人が抱えている問題は当たり前ですけどまた全然違うわけです。ここに根本的なズレが生まれてるんですね。この言葉に彼らの問題意識がぐっと詰まっています。ウイグルの宗教学者たちはまずアラブ社会を理解しなければならないと。つまりですね、自分たちのコミュニティの問題に応えるための宗教的な判断、いわゆるファトワを出すためにまず自分たちとは違う文化の専門家にならなきゃいけない。このねじれというかこの現状はおかしいんじゃないかと彼らは言ってるわけです。じゃあこの根深い課題に対して彼らはどう立ち向かおうとしているのか。その答えがすごく直接的で、そして野心的とも言えるアプローチです。それが自分たちの文化に合わせた、いわば自分たちのためのクルアン解釈を作り上げることだったんです。彼らの目標は非常に明確です。ただ翻訳し直すだけじゃなくて、それを地域の課題を解決するためのもっと実践的なガイドにしたい。そして何よりウイグル独自の文化とか民族としてのアイデンティティをもっと強くしたいと。まさにクルアンを現代のウイグル人の生活に寄り添う生きたテキストにしようっていう試みなんですね。ここですごく大事なポイントなんですけど、彼らは聖典の本文そのものを変えようとしているわけでは全くないんです。あくまでその普遍的なメッセージを現代のウイグルという新しい読者に向けてどう応用していくか、その解釈の仕方をもう一度問い直しているということなんですね。そしてこの試みっていうのはただの宗教的な解釈の話で終わらないんです。ここから信仰と民族アイデンティティっていうもっと大きなテーマへとつながっていきます。あなたはウイグル人だ、アラブ人ではない。いやこれすごく力強い言葉ですよね。これこそがこのプロジェクトの核にある強いメッセージなんです。つまりイスラム教徒であることとウイグル人であることっていうのは別々のものじゃないし、どっちかを捨てる必要もないという、一種の宣言なんですね。このスライドが彼らの考え方をすごく象徴的に示してますよね。昔預言者ムハンマドがバラバラだったアラブの部族を一つの民族としてまとめ上げた。それと同じように自分たちもこのプロジェクトを通してウイグル人をウイグル人としてのアイデンティティの下で一つにしたい。歴史的な出来事を現代の自分たちの状況に重ねてみてるわけです。さらに面白いのが聖典の読み方です。モーセみたいな預言者たちの物語をただの昔話としてじゃなくて、現代のリーダーシップを学ぶためのいわば実践的なケーススタディとして読み解こうとしてるんです。そこから得られる教訓を今のウイグルが直面している課題の解決に応用できないかと考えてるんですね。さてここまで聞くと、このプロジェクトってちょっと過激だったり何かを批判したりする目的があるんじゃないのって思う方もいるかもしれません。でもその点についても彼らはプロジェクトの範囲、つまりやらないことをはっきりさせているんです。彼らが何度も強調しているのは、これはイスラム教やアラブの人たちを攻撃するためのものじゃ断じてないということです。
目的は外に敵を作ることじゃなくて、あくまで自分たちの内側、ウイグルコミュニティを内側から強くして、自分たちの文化的なアイデンティティをしっかりと主張していくこと、そのための結束なんだと。結局このプロジェクトって何なのか、一言で言うなら、自分たちの物語を自分たちの手に取り戻すための運動と言えるんじゃないでしょうか。自分たちの土台になっているテキストを自分たちの目を通してもう一度解釈し直すことで、自分たちの経験に根ざした自分たちのためのものにしていく、まさに解釈を通じたエンパワーメントなんですね。このウイグルでの試みは、僕たちみんなにすごく大きな問いを投げかけています。信仰が持つ誰にでも通じる普遍的なメッセージと、それぞれの土地や文化の中で生まれる独自の表現、その境界線って一体どこにあるんでしょうか。これはもしかしたら世界中のどんな文化やコミュニティにとっても答えのない、でも考え続けなきゃいけないテーマなのかもしれませんね。